皆さんこんばんは。急な呼びかけにもかかわらず、たくさんの皆さんがご参考くださいましてありがとうございます。日本共産党京都市会議員団団長の山中渉でございます。本日はどうぞよろしくお願いいたします。今日午後に、現市長が出馬表明をするということで記者会見を行ったということを聞きました。それでマニフェストなどについては、まだ出なかったということなんですが、改めて、この間議会でも論戦してきましたが、対決の相手が決まりました。そういうことは一層気を引き締めて施政転換の取り組みを前に進めていきたいというふうに考えております。また、現市長がどういうマニフェストを出すかっていうのは分かりませんけれども、今日皆さん方に、お伝えする宮古プラン後期実施計画、こういうものがベースになるのではないかというふうに考えられます。改めてここの目指す背景に一体何があるのか、ユースが一体京都がどうなるのかということを皆さんと一緒に深め、そして施政転換の取り組みの一層の力強い動きを作り出していく一つの機会になればなというふうに考えております。そこで今日のレジュメの報告の前に11月司会が昨日終わりまして、そこでの特徴点がいくつかありました。1つ目は、市長が例えば保育問題ですと、この間さまざまなところで待機児ゼロだ、保育政策のところに、取り組んできた、こういう施政報告を行ってまいりましたけれども、昨日実は、共産党、そこに自民党、公明党、民主党、共闘党、維新の党が加わった全会一致で、保育士等の確保策、ここの強化を求める意見書が全会一致で通りました。ここにはこの間、保育連盟の皆さんをはじめ、超党派で保育現場の厳しい実態、保育制などが採用されて、保育士が、その点で時間外保育だとか定員外保育の下で、子どもも保育士もとんでもない事態に陥っているということをいろいろ報告されましたが、そういう事態が議会の中でもオル与党の中で無視できなくなって、こういう決議が上がるっていうことがまず1点ありました。それともう一つは、これは水面下の話ではありましたけれども、オル与党の一つの政党であるところから、軽減税率の導入実現を求める意見書を出そうという水面下の動きがありまして、さすがにこれについて自民党、公明党はどうも賛成だなっていうことが見えてきたんですが、実は今議会の力関係は自民党、公明党を足しても過半数にならないっていうことなんですね。ですからこういう勢力を本当に市民がしっかり追い詰めていくなら、こういう動きを止めることができる。水面下で、彼らも通らないということが分かったので、この意見書については密かに、もうやめようということで取りやめたっていう経過などもございました。改めてこういう点からいけば、市民の声が本当に広がって、議会のこういう力関係が変わったもとで運動が広がればですね、施政転換の一層の新しいエネルギーが生まれてくるのではないかというふうに考えております。もう1点だけなんですが、二条城のところの駐車場整備、そしてもう1点が下鴨神社でのマンション建設、これをめぐって京都市はイコモスに関連をして、日本イコモス国内委員会で懸念等の指摘をなくご理解をいただいているという議会の公式答弁を行いましたが、どうもこの公式の見解ではなくて、イコモスの委員の方の個人的な見解が伝わったものということが分かり始めてきました。今資料等も京都市に改めて要求をしておりまして、この事実について基づかないような答弁があったということの段階が判明した段階で、改めて党としても京都市に名刺でコメントを発表したいというふうに考えております。改めて京都市の市政のやり方がこの短い期間の11月司会の中でも
明らかになりましたけれども、こうした点なども含め、今日これから触れます、後期実施計画の骨子の特徴と問題点、この中心点が一層市民の中に浮き彫りになれば、これらの点についてこうした流れそのものが市民にとっても一層暮らし、それからこれからの社会保障の問題をめぐっても大変な方向に向かうということが分かるのではないかというふうに考えております。それで報告書の、表紙をめくっていただいて1ページ目のところになるんですが、まず最初に、後期実施計画骨子の特徴と問題点というところをページ目のところに記しておりました。これまでからということで、脳が余分に入ってますね、消してください。これまでからということで、国の地方創生の先取りの行革を京都市は推進をしてきました。後期計画の骨子のところにもそこが中心に貫かれているというふうに考えています。大きく2つの特徴がありまして、その第一の特徴は大企業の儲けのために市民の財産を差し出す、そしてまちづくりの大規模な規制緩和を加速をさせるという方針が貫かれている。で、2つ目の柱のところでは一層の市民サービスを気にしている。そして市民の願いについて、切実な願いについてはゼロ回答だ、税金取り立てについては強化宣言がされている。こういうところに今度の後期プランの全体が言い尽くせるのではないかというふうに考えております。過去の中は参考ですので見ておいてください。前期プランは4年間計画、後期プランはこれが計画として成立をするなら2016年の4月からの5年計画ということで、この今骨子については市民意見募集を今月の12月24日まで京都市は行っています。それで前期プランで一体何が行われたのかということはページ売ってませんが、3ページ目のところに参考1というところにいくつか書いておきましたので、ぜひ参考にしてください。ただ米印の入っている2010年の一律看護短期大学廃止っていうのはこの前期計画以前のところで実施をしたということで米印をつけておきましたが、その他は前期プランの中で実施をされた主な項目です。そして今日、具体的に、森先生も含めてご報告をいただく経済財政一体改革の具体化加速に向けた地方行財政の取り組みについてという参考資料をつけておきました。ページ目に参考3になってますが、後ろには実際参考2のところですので、これも改めていただきたいと思いますが、これはこれからお話をされる森先生の報告などもの時にも参考にしていただきたいというふうに思いますが、ここで示されているのは地方行財政サービス改革の取り組み状況の見える化ということで、いわゆる類似都市なども含めて比較可能な形で民間委託がどれだけ進んでいるか、指定管理者の実施状況がどれだけ進んでいるかということを公表せよということを政府が迫る検討をしているということや、トップランナー方式ということで、いわゆるモデルとなる都市、積極的に政府方針に沿ってさまざまな要項を進めている地方都市については地方交付税の算定に対してしっかり反映させますよ。それから基準財政収入額などについては徴収率、それもこれまでの標準徴収率ではなくて上位3分の1の地方自治体が達成しているということで、先進的しっかり取り組んでいる都市の徴収率を参考にして算定しますよ。こういうことだとか、新たなストック情報の見える化って書いてあるんですが、公共施設老朽化対策の対応がどうなっているか、売却可能な土地情報についてちゃんと公表しているな、こういうことを点検していくっていうことになっているんですね。でここを頭に置いていただいて、京都市がこうした国の目にしっかり応えているなっていうことがまず分かってくるということになります。第1点目のところなんですが、大企業の儲けのための財産差し出しの項なんですけれども、まちづくりの大規模規制緩和がこの後期実施計画の中には書かれています。
今日皆さんにその冊子が渡っているというふうに思いますが、62ページのところを開けていただきますと、そこのところに私有地民有地の産業用地としての積極的な活用に向けた検討など、民間活力を徹底的に生かすための事業環境の整備に努めますということで、こう書き込んでいるということなんですね。でそれが、米印主なものに使えておきましたが、都市再生緊急整備地域ということで、下京区、南区の一部、合計162ヘクタールというところを区間指定をしました。そして、京都駅周辺など5カ所の規制緩和を行いましたし、もう一つの米印、市外、海外からの企業誘致を推進をしていく、こういうことなどが、これらのところに関連をして、このプランの中に書かれています。それから学校跡地もこの間論議がありましたので、僕も説明させますけれども、市営住宅跡地の差し出しということで、とりわけ1450の公共施設、これを全部見直して、どういう利用可能なものがあるかということをこれから公表して、どんどん、このことを明らかにしていく、こういうことですから、改めて市民がしっかり監視をして、これらの動きについて、今度の市長選でストップをかけていくということが非常に大事になっているかというふうに考えます。これもページ数書いておきましたが、8ページや、あるいは67ページのところを参考にしていただいて、後ほどゆっくり見ていただけたらというふうに思います。そして、すでに市営住宅の用途配置団地については、56,075平方メートルがもうすでに用途廃止をしたんだ、こういうところをめぐってさまざまな企業や場合によっては利権が動かれないということが今の京都市の大きなことの背景にあるということをしっかり見るということが大事というふうに考えています。それから次のページのところに移っていただいて、民間活力のその推進というところはここに書いてある流れで、一層ゴミ収集業務などを具体化進めていくということなどが書かれていますし、指定管理者のさらなる導入ということについても書かれている通りです。そして2つ目の大きな柱になります一層の市民サービスとして市民の願い実現ゼロ税金取り立て強化宣言というところでは、全会計画以上ということで、前期実施計画以上の市民サービスを切り捨てるということが明記をされています。これも8ページのところ、それからそうですね、8ページのところの2つの項目のところをキープしておきましたが、特に下の米印、見ていただいたら、社会福祉関係費、公営企業への繰り出し金などを含む消費的経費のすべての予算について改革を徹底し、前期実施計画で見込んだ以上の財源を確保します。前回以上の市民サービスを削りますということをここで、宣言をしています。それでこの間市民の皆さんが市政のところでどんなことがあっても実現をしてほしいという願われていたことに対してはどうなのかということなんですが、例えば子どもの医療費無料化、府内最低水準にあるのがこの京都市なんですが、そのことについては触れていません。そして高すぎる国民健康保険料や介護保険料の負担軽減の問題についても全く触れていないものになっています。そして中小企業支援の問題をめぐりましても、新産業創造とベンチャー企業支援中止ということになっておりまして、中小企業振興基本条例の制定や公契約基本条例を発展をさせ、賃金条項などをしっかり入れて活用すべしということについては全く触れていないのが特徴です。とりわけ公契約基本条例など自分が作った中小企業振興のための条例なのに、その活用策が全くここには示されていないということは、いかに命の入ってないものかという、魂の入ってないものかということが明らかになったというふうに考えています。そして雇用の問題でも、非正規雇用率ワースト1の現実に対して都市の稼ぐ力を引き出すことを強調している。雇用の確保の問題については対策なしという状況になっていますから、改めてこういう点からも今の市政、今の市長のことでこの市政が継続されるなら、こうした市民の切実な問題についても実現遠のくということになるのではないでしょうか。そして市税国保料、
市営住宅家賃との取り立ての強化ということの問題では、63ページのところに記述をされています。これについても、この市税、国民健康保険料、それから、市税ですね、すみません、間違いです。市税、国民健康保険料、そして、これ、介護の間違いです。介護保険料、市営住宅家賃の徴収率において、過去最高を更新し、保育料についても過去最高となった平成25年度と同水準の徴収率を維持するなど、大きな成果が出ている。引き続き徴収率の向上に取り組むとともに、職員の債権回収ノウハウの向上や債権回収体制の強化などにより、一層の債権回収を図りますということをここで宣言をしています。改めて市民生活の実態を顧みなり、なぜこういう事態になっているかっていう相談の窓口を設けて相談に乗るっていうのが行政の役割なんですが、取り立て屋っていうことに課すということが、この公プランの中で改めて示されていますけれども、こういう市政の計画というのは、この点からも絶対に許されないということです。で、改めてこうした宮古プラン後期実施計画が公表され、今市民権募集が行われていますけれども、改めてこうした市民意見のところでも、今のこういう市政の方針や在り方の問題について、厳しく市民の皆さんからの批判の意見を集中することや、切実な要求について、その実現を求める声を集中することが非常に大事かなというふうに考えております。さまざまな分野の運動の取り組みを合わせまして、しっかりこういうことが結びつき、そして市長選勝利の大きな流れにつながるということに、こうした取り組みが結びついていけば、今後の市長選挙争点を明確にし、暮らしを守っていく流れをしっかり作っていくことができるのではないかというふうに考えております。改めて、本田久美子さん、を日本共産党推薦しておりますけれども、すでに平和の問題も含め、そしてこの京都から憲法擁護の発信をしていく宣言をされていますが、市民の本当に暮らしと平和を守っていく、こういう立場に立つなら戦争廃止の立場に立つというのは当然のことだというふうに思いますが、改めてこの流れも皆さんと一緒に前に進めるために頑張り抜きたいというふうに考えています。それで資料の参考のところに戻っていただいて、京都創生総合戦略と宮古プラン後期実施計画の関係について、参考3というところですね、ページ名では2になっていますが、3の間違いです。資料では3になっていますので、その通り見ていただいたらいいんですが、ここのところで京都創生総合戦略と宮古プラン後期実施計画の関係について若干必要なところをピックアップをしておきました。とりわけ今紹介をしなかったところの問題でも重要なことがいくつかこの中に書かれておりまして、その第一は京都創生総合戦略に掲げた行政が推進する施策全部盛り込みましたということをこの後期計画の中には示しています。全国トップレベルの府市協調のことやマイナンバー制度を活用した行政事務の効率化、リニア新幹線の誘致促進は引き続きやっていく、そして中央市場の整備でいわゆるにぎわいゾーンということで吉祥通りに面して商業ゾーンを作るというところも具体化をされています。あと京都駅の東南部エリアの活性化ということで、このエリアについても一層の開発を進めていくということが記述をされています。そして、あと京都経済センターの整備ということで、いわゆる今の中小企業の、京都市の京都中小企業指導所、それから中小企業会館ですね、すみません、中小企業会館なんですが、京都府がもう3年後に、今の建物そのものについては耐震なども含めて耐えられないということで廃止をすることを前提に、市場から様のところにございます京都経済センター新たに建設設備のところに集約をするという予定をしていますが、家賃なども含めて中小零細企業の団体が本当に耐えられるのかっていう新しい、問題も起きてきています。今運動も起こっています。それから、老人福祉施設の、民設化の検討ということで
底地の売却っていうことが書いてあるんですが、いわゆる公設民営になっている高齢者福祉施設、特に特別養護老人ホームなどの7施設がありますが、底地を買えっていうことを迫るっていうことをここで宣言してるんですね。そうなりますと、介護報酬などの削減のもとで今、運営が本当に大変になってるんですが、こういうところの運営などが、こういう事態が進んで、一層深刻なところに追い込まれることは明らかだろうというふうに思います。であとは、先ほど申しました委託会、集約会、こういうところをさらに推進をしていくということなどが、先ほど触れました以外にも記述をされていますので、ページも記しておりましたので、後でまた見ていただいて、当然のところで反映をしていただければというふうに思います。今日、本当に短い時間の中で報告もし、そして全貌を明らかにするっていう、全体のプログラムを組みましたので、皆さんのところで初めて目にするっていう方もおられて、全体的に窮屈なスケジュールかも分かりませんが、ぜひこの時間有効に生かしていただいて、可能なところでは、ぜひご発言の中で、このプランの勃発や、あるいは施設の転換に向けた運動の促進ということで、積極的なご意見だと思わればというふうに考えております。どうか最後までよろしくお願いいたします。ありがとうございました。